今シーズングランプリシリーズロシア大会で優勝、一気に注目の的となりました本郷リカです。全日本選手権は準優勝、初めての世界選手権に挑むことになります。さてこの格好はおなじみのあのナンバーになります。マイケル・ジャクソン、スリラさん、はい、もうメイクからなりきってますね。そうですね、本郷選手の魅力として綺麗なクラシックからこういった個性的な曲も滑りこなすんですよね。歓声が起こっています。本郷リカのスリラー、いやこういった一面もあるんですね。本郷リカさんの演技でした。いや荒川さん、はい、本郷のこのナンバーいかがでしたでしょうか。いやもういろいろな表情を持っているスケーターなんだなというのを改めて感じるナンバーだったんですけれども、リズム感も非常にいいので、はい、もう本当競技のナンバーでもいろいろなプログラムを滑っていってほしいなと思いますね。そうですね、まあ、このスリラーに関してはあのリハーサルの時には少し照れながら通していたんですけれども、ただいざ本番になりますとこうした堂々とした演技、やはりそこら辺も気持ちの強さ感じられますね。そうですね、こういったまた照明も助けになりますからね。なるほど。さてその本郷リカですが再び登場です。ショートアンコールはフリースケーティングカール。
今シーズンが始まった頃にはグランプリシリーズに出られるかどうかも分からなかった中で、今年はそのグランプリシリーズで初優勝を成し遂げました。さらにファイナルにも出場することができました。荒川さん、はい、まあ、そういった意味ではですね、非常にこう成長した1年だったなというところでしょうかね。そうですね、やはり圧倒的に試合でミスが少ないですから、そういった積み重ねでここまで飛躍してきましたけれども、その安定感でまた世界選手権までつなげていって、自分 の, このスケーターとしての位置をこう確立していってほしいなと思いますね。はい、今大会は目標の表彰台にショート、フリーともに力を出し切ってたどり着いた本郷理香です。次は自分の力でグランプリファイナルに出られるよう、世界と戦えるようになりたいと話す本郷理香。さあ、それではその本郷理香のインタビューをお聞きいただきましょう。さあ、こちら本郷理香選手にお越しいただきました。お疲れ様でした。ありがとうございました。今日はメイクにも一段と気合を入れて普段とは違う姿を見せてくれましたが、どんなことを意識して滑ったんでしょうか。マイケル・ジャクソンのスリラーなので、ゾンビっぽくメイクもしていただいてゾンビです。さあ、今回の全日本選手権では堂々の2位表彰台となりました。今大会の演技振り返っていかがですか。ショートフリーともに自分が今できることがしっかり出せたので、すごい嬉しかったです。さあ、そしていよいよ来年は憧れの舞台だった世界選手権へと進みます。最高峰の戦いに向け意気込みを聞かせてください。世界選手権の代表に選んでいただいたからには、しっかり日本代表として恥のないしっかり戦えるように練習頑張って、ショートフリーいい演技ができるように頑張りたいです。本郷理香選手でした。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。